さあ続いては朝ごはん世界紀行です。はい、国際結婚カップルの朝ごはん、今日はですねイギリス生まれのアメリカ育ちというアーティストのご紹介になります。アーティスト楽しみです。はい、そして環境への影響を考えてベジタリアン生活を経験したというご主人が作るヘルシーメニューを紹介します。Good morning. My name is Matt Muirhead. こちらが今回の主人公、マット・ミュアヘッドさん。絵画を中心に写真、造形などを手掛けるアーティストです。奥様のエミコさんとは1年前に入籍しましたが、日本での挙式は3週間前。取材したこの日は新婚旅行から帰ってきたばかり。そうだったんですか。はい、そんなマットさんのお宅の朝ごはんは？ケサディアしてます。ケサディア、はい、はい、実はこれトルティーヤにチーズを挟んだメキシコ料理。豆をよく食べるメキシカンは栄養バランスが抜群。アレンジしてベジタリアンが好んで食べるんだとか。今日はお豆と野菜のサルサを添えます。それでは作り方です。まずは基本のサルサ、ピコデマヨからです。はい、使うのはトマト、パプリカ、玉ねぎ、コリアンダー。こちらにチポトレアドバルス、これは唐辛子の燻製のマリネを加え、塩、レモン汁で和えれば完成となります。うん、色鮮やかですね。でアボカドのサルサ、ワカモレはアボカド、コリアンダー、塩で先ほどのピコデガヨを加えて混ぜるだけなんですね。応用バージョンですね。そうなりますね。さてお豆のサルサの方ですが、一晩水につけた白いんげんを炊飯ジャーで炊くんですけれども、うん、炊飯ジャーでいいんだな。そうなんです。はい、I cooked twice. 2回炊くんですか。おー、2度ポイントですよね。はい、硬い豆なので家庭用ジャーではお米2回分を調理してください。でこちらに水を加えて潰し、塩、玉ねぎ、チポトレアドバルスを加え、レモン汁で酸味をつけて完成となります。さあトルティーヤは市販のもの、こちらにチーズを挟んでいきます。はい、完成。ケサディアにサルサたっぷり乗せていただきます。綺麗な仕上がりですね。はい、さすが。来日1年、現在の作品のモチーフは日の丸。散歩で訪れた靖国神社にインスパイアされたとか。そして他にもこんなものも。ご主人の手作り。それはエンゲージメントリング。ああ素敵ねえ、世界に1個。そんなご夫妻の国際結婚びっくり。ハネムーンの時に私はいろいろ朝からこれやろうよあれやろうよって言うのに、何でもいいよどこでもいいよって言うのに途中ちょっと切れたことはちょっと微妙になりましたけど、のんびりしてます。 She always wants me to work harder. Sometimes I don't like it. Yeah. はい、それでは試食です。はい。ケサディアは豆のサルサのほっこりした舌触りにピコデガヨの酸味と辛さが実に爽やか。おいしい。おいしい。いろいろ楽しめて嬉しいですね。そうですよね。で、マットさんのお宅ではパーティーでも活躍のレシピなんだそうです。あ、本当に華やかだから。はい、ヘルシーで食べる楽しみも満点、彩り鮮やかなアーティスティックな朝ごはんでした。お豆中心でヘルシーな、ね、メキシカンでしたけれども、最近ではですね都内のメキシコレストランでもベジタリアン向けのメニューが用意されているということなんですね。実は残念ながら、はい、今回この朝ごはん最終回なんです。はい、これまで26カ国そして39組のご夫妻出演してくださいました。皆さん素敵なカップルでしたね。本当にそうでしたよね。あのギャップを乗り越えるごとにお互いを思いやる気持ちが増していくというね、本当に素敵な夫婦の形をたくさん見せていただいて、はい、ありがとうございました。そして来年は季節の食材いただきましょう。ご覧あれです。はい。